レが入ってるやつ。あれどうした飲み比べするのそれ。なんだっけ日本酒飲み比べとかって言ってなかったっけ。なんか言ってたよね。利き酒でしょ。あ、そうそうそう。もう忘れちゃったね。ね今ね頑張ってるから。何を倒してポケモン中そういうの言っちゃダメ。まあまあ目的地です。駐車場に車止まるんかいこれ。だってこの間じゃん。そう車に乗ってなかったよ。いや助手席じゃねえ後ろのあそこと曲がったらしいよ。ともちゃん。やらかした。あどっちもやらかして。モグラがいるんだ。ともちゃんグツグツ言ってる味噌と同時にね俺こっちもなんだ。何味噌あそれ入れんのかぼつしちゃダメでしこれじゃ弱すぎ？いいでしょ。雲入れてるから。これともちゃんその辺置いといて。これ入れといたら熱くなっちゃうでしょ。そうだね。じゃーん。竹だ。カシスともちゃんと同じオレンジ。すげえ豪華。そしてお好み。乾杯。お疲れ様。あれつけない。
作れない。あ、いいねそれね。これ作れるな。うん。あ、作れる作れそう本当に。うん。でも100円で買えるんだよ。でも手作りするのが面白いんじゃね。ね手作りしてそれをキャンプで使うのが面白い。よいしょ。乾杯。朝から乾杯。うん？本当。もっと前行って。